Hallo und herzlich willkommen wieder zurück bei Sinless Sim Zero. Jo, meine lieben Freunde, ich war schon lange nicht mehr bei Twitch. Ich hatte größtenteils auf YouTube gestreamt und ja, ich wollte mal was anderes, weil es war ziemlich ruhig geworden um Twitch. Aber auch heute mal gedacht, komme ich mal wieder. Werd wohl höchstwahrscheinlich in den nächsten Zeiten des Öfteren zu wechseln zwischen YouTube und Twitch. Hin und weg mal nochmal zwischen TikTok auch. Der Grund, wieso ich das mache, liegt einfach daran, dass ich mehrere Leute habe. Die einen schauen mir lieber auf TikTok zu, die anderen auf YouTube, andere wiederum hier auf Twitch. Natürlich könnte ich einen Multistream starten, aber erstens, es ist übelst aufwendig. Darauf habe ich nicht wirklich Bock. Und dementsprechend lasse ich das auch sein. So, heute wieder am Start bei Sinless Sim Zero machen wir mal die Dailies. Die Leute, die halt meinen Content verfolgen, wissen ganz klar, dass ich jetzt die letzten Tage die Story weitergezockt habe. Gestern haben wir dann endlich Stufe 50 erreicht mit den Charakteren und ich habe eine Entscheidung bitter bereut, weil es war vielleicht nicht so klug, direkt danach die Prüfung für die 60er Stufe zu machen. Die habe ich natürlich geschafft, aber die Konsequenz ist, alle Missionen wurden auch wiederum hochgesteckt. Und das bedeutet, ich kann wieder von vorne anfangen, alle Charakter auf 60 zu leveln. Sonst komme ich nicht gut voran. Was für ein Quatsch mache ich gerade? So. Darum werden wir heute direkt mal wieder anfangen, die Charakter weiter zu leveln. Und ich sah gestern Abend noch ein kleiner Nachteil ist, dass uns das Geld ausgeht. Wir hatten auch in der Zwischenzeit das Team einmal kurz geändert. Ich hatte Kinji, oder ich weiß doch immer nicht, wie man den Namen ausspricht, ins Team genommen mit Suayang oder Suyang. Und wer hatte ich noch da ins Team genommen? Nicole, genau. Naja, ich habe das Team nicht verworfen. Es liegt einfach daran, dass ich besser klarkam mit meinem Standard-Team, wo ich von Anfang an aufgebaut hatte. Mein Pyro-Team mit Koleda, Ben und dass ich die Olle immer vergesse von den Sons of Kay. Caitlins? Ne, irgendwie so. Das ist nicht so, dass ich
Also ich kann ja, momentan ist ein Event, wo ich zweimal Kaffee trinken kann. Was sehr geil ist. So, das heißt, wir gehen zuerst mal zu hier. Wir suchen Koleda da weiter aufzuleveln. Soweit das System es uns zulässt. Weil ich glaube, momentan kann ich sie gar nicht leveln. Unzureichend und keine Kohle. Ist nicht schlimm, wir werden trotzdem jetzt die weiter zumindest mal die Teile sammeln, die wir brauchen, für sie zu leveln. Eigentlich wäre es besser, hier ein Elektro-Team zu haben, da es größtenteils Roboter sind. それ。さあ。え。さりゃ。で。さあ。耐える。
現場は戦場だ。あうんの呼吸ですわ。今だ。レイ打ち砕く。ほっやzäher Kampf. Ich glaube, ich müsste jetzt genügend davon haben. Koitsu de bunnagurarete no ka? Nee, natürlich nicht. Mir fehlen 8 Stück. Muss ich mir noch die Scheiße 8-mal geben? Ne, nicht 8-mal, 2-mal. Das Problem ist, auf Stufe 40 kriege ich nicht so viel von den Teilen, also muss ich sie auf 50 machen. Und mein Elektro-Team ist Stufe 40. Das hilft mir nicht.社長！打ち砕く！
現場は戦場だ。負けてたまるかですか。今だ。さあ、あっち行け。はあ。Thank you.
das dann irgendwie in der Nähe der Wasserleitung. Mist, das weiß ich nicht ganz. Jetzt habe ich genug und ich habe Kohle. Oh, geil, das heißt, wir können einmal ein 10er-Pool spielen. Kriegen wir? Oh, sehr schön kalt. Das heißt, für eine Constellation kriegen wir Piper. Oh, Constellation 5. Noch einmal, dann haben wir sie. Cool. Sie schütte mich von keinen der drei beschweren, weil am liebsten hätte ich Soldat Nummer 11, aber Grace und Alex, ja, okay, sie, Rina, sie hat ja einen übelst langen Namen eigentlich, aber die Geister sind cool. Die Bengu-Geister. So. Wahrscheinliche. Was haben wir denn da? Ich brauche insgesamt 200.000 Denny. Überhaupt, wir haben. Können wir eigentlich unser Bengu aufleveln jetzt mal? ずいぶん早いな。ボンプ専用パーツのセットなんてどうだ？何かあったらいつでも頼りだ。またまたいいな。ひなわた。あ、ウィポークンディ。シャイセ。Aber normalerweise kann ich die ja verwerten. よく来たな。今回は何を改造するんだ？
Wir stehen auf und wir sechs Stück noch. Neue Ideen kommen von Tag zu Tag. IAS で試させちゃくれんか。何かあったらいつでも頼りな。Sehr schön. Das heißt, wir können jetzt noch mal Bangbu poolen.Noch 27 bis zum S-Rank. Das bedeutet, das wäre so ungefähr 3 10er Pools. Wenn wir Glück haben, ziehen wir ihn jetzt oder im nächsten. Und weil wir viel Pech haben, dann erst bei 27. Dann schauen wir mal, ob wir Glück haben. Ne.Und wir ziehen zwei, das ist gut. Hatten wir schon den Avocado? Jo, Proxy. Nanika Komarigoto ka? Ah ja, Avocado hatten wir schon. Irgendwie wusste ich, dass wir den schon hatten. So, Max Constellation, sehr gut. Nanika Attara.いつでも頼りな。Dann gehen wir direkt zum nächsten Nebenquest.
Ich verstehe. Come on!
避けろ。あっち行け。よっ、ダーッ。イージnaja, da warte ich noch. So, ich denke, wir gönnen uns jetzt eine Pause, kleine Raucherpause, Pinkelpause oder Snacktime. Wir sehen uns gleich wieder und dann machen wir die nächste Story-Mission. Ich denke, wir fangen mit Lycaon an und danach mit Rina. Genau, dass ich immer diesen Namen alle vergesse. Mache ich auch schon direkt auf, dass ich es nicht vergesse. Also, wir sehen uns gleich. Okay, nee, vielleicht. Es ist eine Stufe 58 Mission, das ist übelst nervig. Und die Story von Rina. Steht überhaupt kein Level dazu. Ich glaube, dann werden wir mit Gina anfangen. Knotenstufe 37, 38 haben wir sowieso. Okay, dann. Dann bis gleich, Leute.
We'll be right back.
So, bin wieder zurück, war etwas länger weg. Dann fangen wir mit Rinas Stories weiter an. ごきげんよう、ガイドさん。いえ、ここでは店長様とお呼びするべきでしたわね。それじゃあ、いらっしゃいませ。リナさんや、ここにはないみたいだわ。奥の方の棚を探してみるわね。かしこまりましたわ。棚のへりは危ないですから、ぶつかっておけがなさいませんよう、お気をつけくださいまし。あのおばあちゃん、どなた？何か探してるみたい。まあ、ご紹介がまだでしたわね。レイシャおばあ様は、今回私がお仕えさせていただいているお方ですわ。一緒に、とある特別なお団子を探しているのです。お団子って、あの、甘くてもちもちで、二口でなくなって…いいえ、そのような普通のお団子ではありません。おばあ様のおっしゃることには、それは、ヘラヘラと笑っているらしいのですわ。リナさんや、ヘラヘラ団子は奥の棚にもないわ。カウンターの下も見てくる。おばあ様。ですが、他のお客様にもご配慮くださいまし。ヘラヘラ団子が何か、おばあ様ご自身にも説明できないようですが、どうしても六分街で探されたいのだと。そこで、店長様のお店なら、もしやと思った次第ですわ。まあ、全然見つからないわ。リナさんや、落ち着いてくださいまし、おばあ様。私もお手伝いいたします。お願いする。店長様、こちらにヘラヘラ団子と関連のありそうなビデオなど。うん、コメディならヘラヘラって感じのがたくさんあるけど、お団子はな。その2つを組み合わせたのなんて、こんなくらいの大きさでね。丸くてぷくぷくしてて、笑った顔がとてもおかしいんだよ。午前中、いろいろなお菓子屋さんを訪ねましたわ。けれど、あのくらい大きなお団子はどこにも。もしかすると、ヘラヘラ団子とは、笑っているように見える丸い何かなのかもしれません。困りましたわね。お菓子屋さんでないのなら、午後はぬいぐるみのお店を探してみるべきでしょうか。ぬいぐるみで思い出したんだけど、いつもヘラヘラしてて丸いって、喫茶店のとこにいるパンダさんじゃない？まあ、
一筋の希望が見えてきましたわ。六分外には滅多に足を運ばないものですから、貴重な情報をご提供いただき感謝いたします。霊者おばあ様、そうと決まれば早速。リナさんや、私はもう歩けないよ。確かにもう何時間も歩き通しでしたわね。かしこまりました。霊者おばあ様、パンダさんのいる喫茶店ならすぐそこだし、私が写真に撮ってくるよ。それをおばあちゃんに見てもらえば一発でしょ。行ってくるね。まあ、お手数をおかけしますわ。私はこちらでおばあ様に付き添って差し上げ。 Ich habe so ein kleines, so eine kleine Vermutung, was es ist. Ich glaube, es ist einer der Geister von Rina.お野菜とハムのサンドイッチ、真ん中はちょうどお昼に焼き上がったスコーン、そして一番上は甘さ控えめのフルーツケーキでございます。おやま、お茶はローズブラック、アールグレーの2種類をご用意しておりますわ。霊者おばあ様、ミルクとお砂糖はどちらをお入れしますか。まあまあ、うおー、3段もあるケーキスタンド、この店でこんなに贅沢なアフタヌーンティーが見られるなんて。まあ店長様、ちょうどいい時にお戻りくださいましたわ。このリナの特製アフタヌーンティー、どうぞ召し上がってください。このような時ですから手作りというわけにはいきませんでしたが、お団子を探す道すがら近くのお店で心を込めてお選びしました。お口に合えば嬉しいございます。そうなんだ、なら安心だね。甘さ控えめならいっぱい食べても安心だねって意味。うん、うん、そうそう、ヘラヘラ団子の写真撮ってきたよ。どう、おばあちゃん、いかがでしょう。レシおばあ様、写真のね、うーん、違うわね。あ、これじゃないわ。私が、あら、ヘラヘラと笑っているお団子をお探しにね。違うわよ、よだれを。うん、それも違うわね。そうそう、声の大きいお団子を探してた。そうだったのですわね。ご安心くださいまし。どのようなお団子であっても必ず見つけて差し上げますわ。店長様、少しよろしいでしょうか。まずはこれまでのことに感謝とお詫びを申し上げますわ。霊者おばあ様ですが、実のところ彼女は私がお仕えする方というだけでなく、私はビクトリア家政の代表として新エリート家政協会の評定に毎年参加をしています。そして今年度のベストサービスを決める審査の内容が、レイシャ・クリスティおばあ様にお仕えすることなのですわ。過去にも評定に参加したことがありますので、どのようなサービスをご所望になるか概ね把握はしていたつもりでした。ところが今回はいささか勝手が異なるご様子。霊者おばあ様は家事にまつわるサービスへのご要望を一切おっしゃらず、ひたすらお団子を探すようにと申し付けられました。審査のため意図的に難題を提示されているという可能性も否定できませんが、これ以上はお店の邪魔になってしまいますし、私一人で何とかしてみせますわ。
いいっていいって、どうせあんまりお客さんもいないし、おばあちゃんを最後まで手伝わせてほしいかな。それにやっぱりよろしいのですか。とっても助かりますわ。フォローの中でも外でもあなた様は頼もしいが、それでは六分街を隅々までお写真に収めて、怪しいお団子を一網打尽にいたしましょう。Jetzt habe ich eigentlich schon verdacht, dass es eher eventuell ein Hund sein könnte. Kann man Quarkbällchen überhaupt anbraten? Thank you.
ここにお団子の条件に合うものがあるのでしょうか。丸くて声が大きいですから。なるほど、レコードですわね。素敵な味わいの CD ショップですわ。どのコレクションも。まあ、こちらのレコードはジャケットを一別しただけで楽しかった記憶が思い出されます。好きな曲でも入ってるの？それとも何か思い出の曲？どちらもですわ。こちらのレコードは収録当時ちょっとしたトラブルがあったのです。演奏メンバーの一人が突然来れなくなったのですが、彼女の代役をお仕事で私が務めたのですわ。それはそれは挑戦的なサービスでしたわ。せっかくですから私の担当した楽器。リナさんの戦い方からして、実はエレキギター。全然想像もしてなかったのが来た。さあ、思いついた場所は一通り撮影できましたわね。そろそろレイシャおばあ様のもとへ戻りましょう。彼女のお団子がまた変わってしまうかもしれませんが、例年火星協会の審査内容といえば通常の火星業務かフォローでエーテリアスを討伐するかのどちらかですもの。今回架空の品を探すというのは予想外でしたが、先の2つに比べたらずっと創造的ですわ。おばあ様の求めるお団子がこちらのお写真に収められていることを祈るばかりです。おやおや、ようやく帰ってきたんだね。子分じゃないって。これでも一応ここの店長なんだから、名高き凛店長って呼んでよね。あ、普通に凛でもいいよ。申し訳ありません。おばあ様に代わって私がお呼びしますわ、凛店長。さあおばあ様、こちらのお写真に大声団子がいないか。違うね、これ思い出したわ。波よ、お団子が泡立つ白い波にゆらゆら浮かんでるの。あ、きっとそうよ。白い波花のお団子なんだわ。リナさんのそばでずっと浮いてるお団子にそっくりの。私のボンプを気に入ってくださり嬉しゅうございますわ。ですがこの子たちはお団子ではなく大切な仲間です。れっきとしたお名前があるのですよ。例えばこちらの金髪でパッツンボブの子はドリシラですわ。マナーモードに設定しておかなければ今頃きっとまたお団子が変わったぞと叫んでいたはずです。確かにお団子がまた変わったね。ドリシラに似てる波花のお団子って一体なんだろう。マスター、ここで臨時のおすすめ情報。レイシャクリスティ波、二つのキーワードをネット上で検索した結果、ミスシティコンテスト危険に関するニュースが見つかりました。あら、今の声は。今のは私のスマホの AI アシスタントなの。だから気にしないで。
まあ、なんて気の利く AI アシスタントなのでしょう。ご安心くださいまし。店長様のささやかな秘密を詮索するのはビクトリア家政のマナーに反しますから。とにかく、とてもタイムリーなヒントをいただきましたわ。ニュースなら私のスマートフォンでも検索できますもの。ミスシティコンテスト危険。まあ、もう41年も前のニュースなのですね。待望された決勝の夜、優勝候補の一人であったレイシャ・クリスティが突如棄権したことで、波花の輪はライバルの手に。なるほど、波花の輪。優勝者に贈られる丸い水晶のトロフィーですわね。棄権したとされる方のお写真も載っていますわ。見比べてみると、間違いありません。まさか私の審査官がミスコンテストの優勝候補だったなんて。隅に置けないおばあさまですわ。泡立つ白波にゆらゆらと浮かぶそのお団子というのは、おそらくおばあさまが本来手に入れるはずだったトロフィーなのでしょう。それなら話が早いですわ。波花の輪をおばあさまにお届けすればよ。どの話が早いっていうの？41年も前のトロフィーなんだよ。ミスシティコンテストは今に至るまで毎年開催されているのですわ。私もちょうど去年に。待って、リナさんもミスシティコンテストに出てたの？ええ、あのコンテストには歌唱、演技、絵画、料理と様々な部門がありましたから。そうですわ、今度は私の参加した部門を当ててみるのはいかがでしょう。前に楽器を当てさせられた時は超大穴だったからな。あえて一番ありえない料理。どうして料理が一番ありえない部門なのでしょう。少しだけ気にはなりますが、答えはぜんぶですわ。あの時はメイクさんの手が足りず、私が臨時のメイク担当としてお呼ばれしたのです。とてもせわしなく愉快な体験でしたわね。わかりっこないって、引っ掛けじゃんそんなの。店長様をほんの少しからかってみただけですわ。どうかお気を悪くなろう。にかくあの一件があったおかげで、大会の主催者様とはちょっとしたご縁ができたのです。トロフィーをお借りすることくらいわけないことですわ。リナさんや、私の波ば。おばあ様、ご安心くださいまし。どのようなお団子でも必ずや見つけて差し上げますわ。もうこんな時間ですから、先におばあ様をお家までお送りいたします。店長様もどうぞお休みいただいて構いませんわ。本日は誠に。
Eins muss ich richtig lassen. Also die Story-Missionen von Zenith und Zero sind richtig geil inszeniert. Die sind so vielfältig in ihrer Geschichte, dass ich jedes Mal lachen und zum Gleichen auch sehr spannend finde. Also die Story mit Nekomata, genauso wie die Story von wen hatten wir alles? Nekomata? Die Story von. Ja, die Story von Quincy. Welche Story haben wir noch alles gemacht? Wir haben mehrere Storyen gemacht. Moment, muss ich mal selbst schauen. Ah ja, mit Grace. Das war mit dem einen Roboter, wo der Chip kopiert wurde. Was war noch die Story von Soldat Nummer 11? Das war von Nekomata. Ah ja, die Story von Koleda mit der Schule. Fand ich auch richtig geil. レイシャおばあちゃん、どうして店に？お団子を探しに来たのよ。ヘラヘラ団子は棚の裏にもないわね。おお、あなたのことは覚えてるわよ。一緒に。ドリシラじゃなくてリンです。おばあちゃんほら、一緒に行って。リー、うん。やっぱリナさん呼んでこよう。おばあさまは再びヘラヘラ団子をお探しになられているのですわね。これもまた審査の一環なのでしょうか。ですが問題ありませんわ。昨日撮ったお写真がありますから。さあおばあさま、こちらのお写真の中にお探しのお団子はありますか？聞こえていらっしゃいますか、レイシャおばあさま。テレビに夢中のご様子ですわね。店長様、角のテレビで流れているのは何でしょう？
映画のコマーシャルか何かのように見受けられますが、あれはね、インベージョンニュージェネレーションってやつの予告。あらすじはね、街中にホローが現れて、中にいるエーテリアスが、ああホローよ、ホローが来るんだわ。お団子が危ない。おばあさま、どうされたのですか。あれは映画のお話であって、現実のことで、ドリシラ。これも審査のうちだとしたら、少々やりすぎな気もいたしますわね。もしかしておばあさまは本当にあのコマーシャルに影響されてしまったので。とにかく追いかけましょう。店長様、ドリシラには GPS チップを入れてありますので、見失ってしまう心配はありませんわ。Wie kann die Frau in diesem Alter noch so rennen? Okay, bei Abenddämmerung sieht die Stadt richtig nice aus.
Richtig süß, die Kleine. Cool, das mit den Filtern. Verdammt, wie schnell ist die Alte? ついてくださいましたか、レイシャおばあさん。あの今さらびっくりすること、六分街とルミナスクエアをずっと一緒に走ってきたんだけど。あなたたちはお金もお金になりそうなものも私は何も持ってないわよ。どうして私を追いかけてくる。レイシャおばあさま、本気でそのようにおっしゃっているのですか。私はリナでございます。こちらはビデオ屋の。
わからない。ではお団子は覚えていらっしゃいますか？ヘラヘラ団子に大声団子、それに波花団子を。お団子、あ、お団子覚えてるわ。あたしったら全部なくしてしまったのよ。探さないといけないわ。一体どうしちゃったの？っていうか火星協会の審査って本当にここまで手が込んでるわけ？おばあ様のご様子と先ほどテレビで流れていた内容からして、恐れながらこれは単なる審査の範疇を超えたものですわ。新職人知後遺症という病名を店長様はご存知でしょうか？長期間ホローに滞在したならばエーテル適性に関係なく誰しも老後に患う可能性のある病です。具体的な症状は記憶力の急激な低下、認知的不協和、反復的な言動。重症の場合、記憶が数十年前まで対抗し、それ以降にあった出来事を全て忘れてしまうこともあるそうですわ。つまりおばあちゃんは本当に私たちを忘れちゃった？あくまでも推測に過ぎませんわ。ですが、かつて同じ病を患われたご高齢の方にお仕えしたことがあるのです。当時と症状が似ていたので、もし変わり続けるお団子といい、私たちが分からなくなったことといい、演技でないのだとしたら残る可能性はこれだけですわ。今日のところは一旦おばあ様を連れて帰ることにいたします。確かめる方法ならいくらでもありますもの。店長様もお疲れ様でした。どうか戻ってお休みくださいまし。うん、じゃあまたね。うん、この2日間はお店に大変なご迷惑をかけてしまいましたわね。アキラ様にもリナが詫びていたとお伝えくださいまし。リナさんが申し訳ないって？別に僕は気にしていないけれど、おばあさんは君が店番の時にしか来ないから僕は毎度すれ違いだ。まあお揃いで。もう戻ってきてるし、おばあちゃんのお家ってここから近いの？おばあ様のお家はルミナスクエアのあたりですから、そう遠いというわけでもありませんわ。です。ご近所にお話を伺ったところ、おばあ様は一人暮らしが長いようで、また確かに新職人知後遺症に苦しんでいらっしゃるようです。つまりわざとリナさんに難題を課しているわけではなく、自分をコントロールできないからだと？だとしたらどうして火星協会は彼女を審査官に？それで言うと、おばあさんに捕まったドリシラもどうして無抵抗だったんだろう？戦闘用ボンプなんだから逃げるくらい容易だったはずだ。マナーモードに設定されてたからかな。マナーモードであってもドリシラは自分で考えて行動できますわ。私も道すがら聞いてみたのですが、予想もしない答えが返ってきました。
おばあさまはドリシラを抱えている間、ずっと大丈夫、守ってあげるからねと繰り返していたようなのです。それでおばあさまと私を誤認していたと。そんなことあるんだ。リナさんとおばあちゃん別に似てるってわけでもないのにね。もしかしてそれが合言葉か何かだったり。今あなた方の前にいるドリシラは、私が子供の頃に拾ったぬいぐるみをもとにデザインされています。あの頃お屋敷に住んでいた私は友達が多くなく、ドリシラと名付けたぬいぐるみだけが話し相手でしたわ。お父様はそれが大変お嫌いで、使用人のお下がりなんて捨ててしまいなさいと私に命じたものでした。ですがたった一人の友達を捨てるなど私にはできなかったのですわ。それからはお父様に見つからないよう、ベッドの中や下、クローゼットなどあちこちへぬいぐるみを隠しました。大丈夫、私が守ってあげるからとささやきながら。私はエージェントとなり、ボンプを戦いに用いると決めました。そして特注品を作ってくださる業者にぬいぐるみを渡したのですが、それを調べた彼らによっておもちゃとして簡素な録音機能があったことが分かったのです。案の定、それは私の守ってあげるというささやきでいっぱいでした。私は思いつきでその録音データとドリシラという名前を武器となるボンプに引き継いでもらうことにしたのですわ。お屋敷に使用人。リナさん、子供の頃は豪邸住まいのお嬢様だったのか。おっと、今はそんなことを言っている場合じゃないな。とにかくおばあさまがドリシラを抱えて出て行かれた時、かつての私と同じ言葉をつぶやかれていたということですわ。そういう意味では合言葉というのも間違いではない。おばあさんがドリシラをお団子だと勘違いして店の外まで連れ出したのは、何か危険なことから遠ざけるためだと。おばあちゃんがあの映画の予告に影響されたなら、お団子がフォローで危ない目にあったか、今も会ってるっていう可能性が高いね。お団子が一体何を指しているのか、結局のところこの謎を解かなければ真実にはたどり着けそうもありませんわね。ですがコンテストの危険とそのトロフィー、波花の輪の実在が分かった以上、波花団子が重要な手がかりであることは間違いないはずですわ。トロフィーをいただけたら、もう一度おばあさまにお話を伺ってみます。まあもうこんな時間ですわね。遅くにお邪魔してしまい大変申し訳ありませんでした。大丈夫、僕たちにとってはまだまだ。お二人の情熱には大変な感銘を受けましたわ。次にお伺いするときはお茶と手作りのお菓子を。本当に気にしなくていいから。では失礼いたしますわ。またおばあさまがお店にいらっしゃることがあれば。
bin echt gespannt, was diese Quarkbällchen sein sollten.店長様、あれ以来おばあ様はお店にいらっしゃいましたか？来てないけど何か？今朝波花の輪が届きましたので持参しておばあ様のお家を訪ねたのですが、ドアが開いたまま誰もいらっしゃらなかったのです。ご近所の方々によりますと、昨日の深夜おばあ様は突然あの辺りの家々をノックして回ったそうです。フォローが来るので避難をと呼びかけ、またお団子を助けに白波病院へ行かなければならないと。おばあ様が何週間もお団子を探しているのは周知のことですので、いつものようにお家へ戻るようなだめ、皆様そのままご就寝されたそうですが、ところが翌朝姿が見えなくなっていた。確かにおばあ様はよく早朝からお団子を探しに出かけられますわ。ですが戸締まりもせずというのは初めてで、白波病院という名前を口にされたのも初めてですので、どうにも心配ですわね。治安局には捜索願いを出しました。今は連絡を待つしかないようですわ。お団子を助けに白波病院へ。また新しい手がかりが出てきたね。本日のおすすめ情報です。新エリートでも著名な大型総合病院です。最も古いニュースでは41年前に起きたフォロー災害により移転を余儀なくされたことまで遡ることができます。41年前っておばあちゃんがミスコンを棄権したのと同じ年じゃん。当局と民間による支援のもと何度か移転を繰り返した同病院は医療資源のほとんどを維持することに成功しました。そのシンボルが白い波花のような模様です。波花のシンボル、これは偶然でしょうか？それともただ私たちが方向をミスコンテスト、病院、波花、この3社にはきっと私たちが気づいていない。店長様、失礼いたしますわ。病院にいる知人に連絡して調べてみることにします。おばあちゃんの消息がつかめたらまた連絡して。まあ私名前すら覚えてもらってないんだけどね。おばあ様にお仕えするメイドとして彼女の非礼をお詫びいたしますわ。代わりにこのリナがきちんとお名前を覚えておきますわね。さてどうかこちらのことはお気になさらないでくださいまし。
なた様にはあなた様のお仕事があるのですから。Ab in die Höhle. Ippiki, nihki. Oi, atashi wo miku. Kondo wa jūrōdō ka? Aa, kibishiku shite miru. は完了しております。いつでも行動を開始できます。うん、やっぱりガイド様って。まあ、しっくりくるからという理由でお呼びする名前を変えたりはいたしませんわ。適切な場面で適切な名前を使うことはビクトリア家系の大事なルールですもの。さあ、本題に戻りましょう。
今までに集めた情報によりますと、おばあ様はおそらく侵食認知後遺症の最も重篤な彼女の記憶はすでに41年前のあの日にまで対抗しています。41年前のあの、ミスシティコンテストの危険と白波病院の被災はどちらも同じ日に起きたこと。そしておばあ様は運悪くそのどちらにも関わっておられたのですわ。でもそれっておばあちゃんが探してるお団子とどんな関係があるの？とても重要な関係ですわ。お団子とはこの2つの事件を結びつけたもので、同時に41年もの間おばあ様を苦しめた元凶でもあるのですから。かなり昔のことでしたので、さまざまな方に連絡を取り数々の断片をつなぎ合わせることになりましたが、お時間がありませんので道中お話しいたしますわ。レイシャおばあ様の41年前ですか。今の私とそれほど変わりませんわね。この時彼女は白波病院の看護師だったのです。主に赤ちゃんのお世話をされていたようですわ。ずっとニコニコしてるわね。さ、早く寝るのよ。たくさん寝る子はそれだけ早く大きくなれるわ。あらやだ、よだれまみれ。拭いてあげましょうね。まあまあ、ずいぶん大きな声で泣くのね。もう少し静かにね。他の赤ちゃんがびっくりしちゃうから。病院は人手不足だったようですわ。レイシャおばあ様はお一人で二人分も働いて。ですが彼女はこの仕事が好きでした。そしてもちろん仕事以外にも彼女にはやりたいことがあったのです。まあちょっとしたトラブルのようですわね。続きは目の前の問題を解決してからにいたしましょう。このドアは協力者がいて初めて通れるものみたいだ。見てくれ、向こう側にもドアを操作するスイッチがある。スイッチを押すのですわね。この子たちにお任せくださいまし。私に任せて。バカ、二人でやるんだ。この子たちをお預けしますわ、ガイド様。二匹を導いて前へ進む方法を見つけてくださいまし。ドリシラおよびアナステラの臨時アクセス権限を取得、操作し、はいはい、私がやる。行動インターフェースがアナステラに切り替わりました。アナステラで、よし、これでドリシラも通れる。スイッチ踏んだ。お渡ししたアクセス権限で切り替えができますわ。二人とも到着。着いた、ドリシラと一緒。前方にもう一つ扉がありますわね。その向こうにもかなり大きなスイッチがある。これは2匹が一緒に踏まないとダメそうだ。頑張れ、メインスイッチを踏む大役は任せた。あの子たちが2人揃えばメインスイッチを押せますわ。
目を見張る働きぶりですわ。さすがうちの子たちですわね。あら、もちろんガイド様も素敵でしたわ。これで先に進めますわね。そうそう、おばあ様のお話の続きですが、若い頃のおばあ様は女優になるのが夢でした。それで仕事の合間にコンテストにも出場したのですわ。そう、あのミスシティコンテストですわね。彼女の同僚だけでなく、彼女自身もご自分のポテンシャルに驚いたでしょうね。私たちも進みましょう。彼女はミスコンにおけるいわゆるダークホースとなり、審査員たちは皆驚くべき高得点をつけました。こうして彼女は予選を勝ち抜き、決勝にまで進んだのです。ですが決勝の審査当日、あれが起きただろう、ニュースで。はい、テレビスタジオの一角、華麗な舞台を生中継する数多くの画面の中に一つ、緊急のニュースを流す古いテレビがあったのですわ。それは白波病院がコローに飲まれたことを伝えるものでした。そうしてきらびやかな画面の中にいたはずの、まさに警官をいただこうとしていた神聖は、レッドカーペットを振り返りもせずその場を去ったのです。古ぼけた画面の中のその場所へ行くために、この先に招かれざるお客様がいらっしゃるようですわ。お話は一旦ここまでにしましょう。Auf geht's! まあ、またしても奇妙なドアですわ。ああ、おまけにこれまでなかった仕掛けが増えている。おそらくはあそこにメインスイッチがあるはずですわね。ドリシラおよびアナステラの臨時アクセス権限を取得。踏んでやったー。踏んでる踏んでる、あっちにまだある。
デカスイッチ踏んだ。終わった。目的地はもうすぐそこみたいだ、リナさん。はい。指定された額のギアコインを支払いました。認証成功。ドアが開き、赤ちゃんたちは無事かしら。なんてこと、玄関が塞がってる。確か避難用通路があったわ。大丈夫よ、もう怖くないわ。私が来たからね。大丈夫、守ってあげるからね。その時にはもう病院は炎に覆われていました。見渡す限りの暗黒と混乱。コンテスト用のドレスが裂けてもそれどころではなく、ヒールを脱ぎ捨て裸足で走り、そしてよじ登り道を塞ぐ障害を蹴飛ばしました。当時のおばあ様に赤ちゃんの名前を思い出す余裕はなく、彼らを包むおくるみのお団子のような見た目だけが頼り。白波病院のそれには波花の衣装がデザインされて、フォローの中でもまだヘラヘラと笑っているおくるみ、首元までよだれを垂らしたおくるみ、そして特別大きな声で泣いているおくるみ、おばあさまが今も探し続けている波花のお団子です。侵食認知後遺症はこれがきっかけで、この先にあるのが最後の障害だ。一息に通過しておばあさまを探しましょう。ではこれまで通りこの子たちをお任せしますわね。それを持っていけたらいいんだけれど。前方に生体反応を検出。レイシャおばあさんはきっとあそこだ。ええ、急ぎましょう。思ったけれど、こうしてボンプを使うのはとても便利だな。お褒めに預かり光栄ですわ。戦闘があるかもしれませんから、アクセス。ここにもないわ。ここもよかった、おばあさまを見つけましたわ。おけがはないようですが、
少々お心が定まっておられん。お団子をすべてなくしてしまったわ。ヘラヘラ団子も大声団子もよだれ団子も、あたさ一つだって守れなかった。あれ、リナさん、お団子は全部おばあちゃんが助けたって言ってたよね。ええ、調査によってそれは明らかとなっていますわ。となれば残る可能性はたった一つ。おばあ様はお団子が助かったということす記憶が病院で被災した夜まで対抗してしまったために、ただお団子を探すことしかできなくなってしまったのでしょう。結果だけが彼女の中で永遠に行方知れずとなっているの。レイシャおばあ様、私を覚えていらっしゃいますか。リナでございます。新エリート火星協会より使わされ、あなた様に。あ、お団子、お団子だわ。あ、怖くないわよ。あなただけでも絶対に守るからね。エーテリアスの反応が複数、急速に接近しています。リナさん、おばあちゃん、これ以上ここにいてもいいことないよ。撤退しよう。エーテリアスが。レイシャおばあちゃん、移動しよう。大丈夫、何があっても守ってあげるよ。違うの、おばあちゃん、それはお団子じゃ。違うもんか、あたしゃもうなくさないよ。何を言ってもダメみたい。どうしよう、リナさん、リナさん。レイシャ・クリスティ、看護師ナンバー2107。なくしてなどいません。ヘラヘラ団子は今やあなたと同じベビーナースの道を。大声団子は寡黙になりましたが、それでも演奏会の後必ず会いに行くと。よだれ団子はベテランの調査員に。今もどこかで戦っているかも。いなくなったのではなく、大きくなったのですわ。そして彼らが守る番に。おばあ様、そちらでお待ちくださいまし。お片付けはすぐに終わりますわ。このボールだ。おう、じゃあ、くらえハンマー。どうか、おびえに。はあ、ねえ、うつくだ。見つけた。逃げんな。俺の後ろに。完全燃焼。来ますわ、お客様のため。踊りましょう。今だ。はあ、いい。余裕だ。やくらえ。やどれ。あら、やっ、やっ、やっ、
件は排除できましたわ。おばあ様も落ち着かれたようですわね。おばあ様、私がお分かりにな…見覚えがあるような気もするね。でも…分からなくとも大丈夫ですわ。では、お団子をお探しになっていたこと、覚えていらっしゃいますか？お団子？あの、お茶菓子のことかい？私はあんまり好きじゃないわね。ベタベタしてて口の中が。嘘、おばあちゃん、お団子のことまで忘れちゃったの？ここ数日のこと、すべて忘れてしまわれたのですか？朝食に何を召し上がったかも、昨日はどちらへ行かれて、どなたとおしゃべりしたのかも。そうだわ。長いことなくしていたものがあったのだけど、親切な人が見つけるのを手伝ってくれたのよ。でも私は何をなくしていたのかしらね。見つかったのでしたらそれだけで十分ですわ。なんで重要ではないことは私が代わりに覚えておいて差し上げ、フォローに入る前にお団子の方々には連絡を入れてあります。彼らはおばあ様のお家に向かっているはずですわ。ガイド様、私たちも戻りましょう。ああ、やっと来てくださいましたね、リナ様。私、新エリート火星協会の者です。審査について確認したいことが終わりだと。ええ、審査の内容はすべて完了いたしましたわ。詳しいことはおばあ様のお家で お待ちください、リナ様。その、大変申し訳ございません。実は先ほど紹介したのですが、こちらの老婦人はあなたの審査…まあ、それはどういうことでしょう。彼女は本来の審査官であるレイシャ・クリスティ様と同姓同名、お団子を探すとか何とかおっしゃって、これまで何度か教会へいらしていたのですが、普段は職員が止めておりました。ところがあの日、我々はうっかりしており、こちらの老婦人が審査官の待合室に入ってしまったのです。いや、本当になんたるぐ…ですが、そのうっかりと偶然がなければ、おばあ様はきっと今もお団子を探し続けていたことでしょう。つきましてはですね、審査の方は改めて手配させていただきますので、再度教会に申請を。その話は後にいたしましょう。おばあ様をお家まで送り届けるのが先ですわ。そういうことであれば、私もぜひお付き合いしたく。火星協会としては何か。ではおばあ様のことが落ち着きましたら、またお店にお伺いいたしますわね。失礼いたします、店長様。ここ数日は…おばあちゃんの様子はどう？おばあ様の記憶はますます芳しくありませんわ。お団子どころか、もう誰一人として覚えてはいらっしゃらないご様子でした。ですが、良い知らせもございますわ。おばあ様のために火星協会が療養所を手配してくださったのです。お団子の方々も毎日おばあ様のお見舞いに行けるようスケジュールを調整して、皆様のことがもうわからなくなってしまわれたとしても、きっといつか突然思い出す日が来るかもしれないと
皆様前向きですわ。うん、侵食認知後遺症、いつか治療法が見つかるかも。そうなれば願ってもないことですわ。私はホローを頻繁に出入りしますから、もしかするとすでにあの病を患っているの。いつか私も年を取った時、レイシャおばあ様のようにあちこちお団子を探して回るのかもしれません。 いえ、彼女以上に頑固で偏屈な。お団子探し楽しそうじゃん。その時は私も誘ってよね。まあ、では約束ですわ。店長様、どうかリナバーヤを邪険にせず、最後までお団子探しにお付き合いくださいまし。So, dann hatten wir die Character Story von Rina durch. Es ist schwierig zu sagen, welche Story jetzt besser ist und welche schlechter. Ich muss sagen, die Story ist die. Oh je, kriege ich schon wieder hier. Hi, Kenzoval. Also, du kannst erst ab Stufe 50. Wenn du Stufe 50 erreichst, kriegst du die Beförderungsmission. Und ab da kannst du dann sie auf Stufe 60 leveln. Fertig. Die Story muss ich echt sagen, war richtig geil von Rina. Ich
denke, morgen werden wir dann wieder an der Story weitermachen von Victoria. Weil Nebenaufgaben habe ich keine mehr, oder doch? Ja, stimmt, ich habe ja auch noch das Event weiterzumachen. Ich habe genug Nebenmissionen noch offen. Mensch. Aber gut, für heute reicht es. Hier ist schon fast 1 Uhr. Dementsprechend schauen wir dann morgen, wie es weitergeht. Ich bedanke mich wieder an jene, die alle mit im Stream waren. Es hat mich wieder gefreut. Ich hoffe, wir sehen uns morgen wieder. Also sage ich gute Nacht und bis morgen.